問は阿弥陀仏の本願成就門について聞きたいと。まず本願成就門を知る上で大事なことは、本願門、本願門、そう、本願成就門を知る上で大事なことは本願門。本願門で大事なところは何？四心心行欲生我国内心でね、内心四心心行欲生我国内心脈不生者空襲生学。これ何？四心心行欲生我国内視十年脈不生者空襲生学。まず念ってこれは何を指してる？念仏？ん？何を指してる？この念は何を指してる？その文章の中です。うん、文章の中。欲生我国？欲生我国だけですか？四心心行欲生我国？四心心行欲生我国ですよね。ということはどういうこと？四心心行欲生我国内視十年っていうことは、仏になりたい。はい、四心心行欲生我国内視十年っていうのは、この念っていうのはね、念っていうのは四心心行欲生我国の心なんですよね。四心っていうのは仏の心っていうことなんですよ。仏の心を心から敬い、私もその仏様と同じ世界に生まれたい、同じ世界に生まれたいっていうことは同じ心になりたいということなんです、うんうん、仏の心を念じることですよね。仏の心、いや、私は仏様と同じ心になりたいと、ね、それを内視十念っていうの、常に念じるんですか？常にじゃなくて、ずーっとってことなんです、うん、いつまで？いつまでってずーっとじゃないですか。流転輪廻が終わるまで脈不生者まで、
もし生まれずまですから、生まれるまでなんです。わかります？ここで一番難しいことは何だと思います？ずっと思い続けること。そう、ずっと思い続けていくことが難しいわけ。なんで？どんな前から？うん、なんで？私は仏様と同じ心に生まれたいと思うわけですよ。はい。ね。ということは、私、ね、仏様だったらどうされるだろうかっていうことを考えて接していくってことですよ。お母さん、よく聞いてくださいよ。ね。さっきの一番最初の話だったら、ね、変わらない善幕を持つ。変わらない善幕を持って、仏様だったらどうされるかっていうことをいつも考えて行動していくってことなんです。そしたらどうなる？できない自分が見えると思う。そう、できない自分が見えるわけですね、できない自分が見える、見えてどうする？仕方ないなという、仏様じゃないんだから仕方ないなという。こんな風に思えないんですよ。できない自分が見えて、できない自分が見えると、ね、もうやらなくていいんだってなるんです。だから念ずることが難しいってことですか？そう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 。念ずるってことはできない自分が見える。できない自分が見えることはね、苦しいことだから、私たちは煩悩を起こして、その現実から目をそらしてしまうってことなんです。これをなんていう？現実から目を逃すこと。だから煩悩できない自分が見えて、はい、ね、煩悩を起こして、はい、ね、ね、いわゆる仏様を念ずることをやめてしまう自分をなんていう？お経の言葉で。ゆうじゃくが解けますよ。あ、違う違う違う。清盛さん。今いいですか？できない自分が見えた時に煩悩を起こして、できない自分をね、から目をそらしてしまう、ね、そういう自分を何という？お経で。お経で、まあ、いっぱいあるんじゃないですか。どだいぶ一応ですか？だいぶ一応。漢字何文字ですか？漢字4字です。4字だったら、古儀天国とか。違う違う、古儀天国全然違う。全然違いますか？古儀天国って形だけやるってことです。十方修道ですか？違う違う違う。今何の話をしてました？うん、本願成就門の話をした。できない自分が見える。小宗宗。うん、これは小宗宗です。そうです。小の宗宗っていうのは。言葉の意味合いから言うと何？生は迷いですね。あらゆる。いや、生の修行っていうのはね、いわゆる苦しみから抜け出して涅槃に到達する道をね、進んでいくことができないものってことなんです。
うん、私たちが悟、ね、この浄土に生まれるためには、浄土に生まれるためには、ね、仏様を常に念じて進んでいかなければならないわけですよ。仏様を常に念じて、どうかどうか仏様私を助けてくださいじゃなくて、仏になろうって思って進んでいくってことですよ。皆さん思ってます？仏になろうって思ってます？仏様のような心にならなくちゃ。できるできないはじゃなくてね、論の外で思ってます？いや、うん、ちょっとこれなってますよね。接するときに仏様とのような心で接していかなくちゃな、ね、その思ったときに、ああ自分ってねできないなって思いたくないから、だからだんだん念ずることをやめちゃうんですよ。だけど阿弥陀仏の本願ね、ないし十念だから、この念はずっと思い続けていくってことなんです。ずっと思い続けたら脈不詳者だよ。でもずっと思い続けることのできない私はどうしたらいいの？どうしたらいいの？そう、煩悩妙っていう話になる。私たちはずっと思い続けていくことができないから、禅師式から教えを聞きなさいってなってる。煩悩妙を、ね、教えを聞きなさい。何のために、何のためにって言ったら、また念を起こすため。文語名語をってなった時に、その後新人歓喜って何？新人を起こす。新人ってこの場合は何？新人っていうのは心身行欲症。うん、違う違う違う。心身行欲症が僕は一念ですね。この心身は、お母さん、心身とは、お父さん、信心とは、信心とはできない自分と向き合うという、うん、それが信心ね。四心心行欲生の仏様のような心を起こそうと思った時に、できない自分が見える。そのできない自分が見えた時に、煩悩を起こして、ね、そこと向き合うことをやめてしまうわけです、ね、やめてしまうから、教えを聞きなさいよってなるわけです。教えを聞いたら、またできない自分と向き合うことができて、ね、信心、歓喜、歓喜っていうのは、ね、この二河脈動を一歩、また一歩と進んでいくことができるってことです。それが喜ばしいことだってことです。はい、そうやって、ないし一念っていうの、脈動ですか、この四心心行欲生覚悟の心が一つに定まっていくってことです。それまではこう四心心行欲生覚悟になったりならなかったりしてるわけです。それが一つにないし、ないし一年と、
それは一回思うってことじゃないですよね。はい、それは一回思うってことじゃないですか。これは一回じゃないですよ、一、うん、回の念じゃなくて、念っていうのはずっと思い続けることね。それが2年ってなったらこう心がブレるわけ、ブレないってことです。どんなことがあっても思い続けることができる。だってそれが目的でしょ。四心心行欲生無ないし10年ないし10年っていうのはずっと思い続けてる。ここで1年っていうのはその思いがずぶれなくなるってことです。だから10年も1年もイコールなんですよ、ね、ずっと思い続けていく時間の長さを表したのが10年で、心がぶれないっていうことを表したものが1年だから、だから1回思うってことじゃないんですよ。1回思ったらもう思わなくていいんだじゃなくて、その心がぶれることがないことを1年って言ってる。その思いがずっと続いていくことを10年って言ってる。10年と1年でこの意味合いをね表してるわけですよ、どういうものか。そうしたら指針、エコー、ね、今まで私たちはね、私たちはこの指針なんかになれるはずがないっていうふうに思ってたけど、指針、今まで自分の心を翻して指針に向かって進んでいくことができるようになる。だから心から指針になろうっていうふうに思えるようになる。だから願生飛行、指針に生まれることをね、かの国に生まれんと願ずる、阿弥陀仏の極楽浄土に生まれる指針に生まれたいと心から願うようになる。だから阿弥陀仏の本願で欲生我国になる、ね、なって続ける、それが成就するってことはどういうこと。成就するっていうことは指針にエコーして願生飛行区になることなんだ。指針にエコー、エコーっていうのは指針に向かって進んでいくようになるってことなんです。そうした時に指針に生まれたいっていうこう願いが起きるってことなんです。なんか本願門が努力してる感じですけど、成就門がなんかもうなってしまったっていう感じ。成就門なってなったじゃん、成就だから。あ、本願門は、ま、あのやろうとする努力するような、そう努力する、それが成就するとどういうことか。私たちが成就するためにはね、門の目を押しを聞いていくことがどうしても必要なんです。なぜかないし一年になるため。だ聴聞が大事なんです。聴聞が絶対必要なんです。これ一年というのは、どういう瞬時結論レベルなのか。ここで言う一年っていうのは。指針心行欲生我国の心、指針っていうものに生まれたいという心、それが変わらないっていうふうになった。変わらない、指針に生まれたいっていうのがね、ぶれなくなったってことです。どんなに自分のできない自分が見えたとしても、でもやっていこうと、やっていこうとも思うから、だから指針に近づいていくわけです。仏の心に近づいていく、だから仏に生まれることができるわけですよ、ね、方向が定まった状態で、そう、方向がどんなにできなくても仏のようになっていこうっていうふうに心がね定まってるわけ。これを信心欠乗っていうわけですよ。どんなにできない自分が見えてもね、方向性がこの1年という方向性がぶれることなく、月この信心というのは、ね、その方向がこっち向きであり、そこに向かって進んでいくっていうのが表されているわけです。そこに歓喜ってつけることによってね、
実際に進んでいけるよっていうことが表してる。だから仏様のようなものになりたいな、でもなれなくても仕方ないなじゃなくて、なるしかないなるんだ、やるしかないっていうふうになるんだ。そうしたならば願生被告即得往生十二人、すなわち必ず往生することができるでしょ。だって指針エコだもん。まあ、ゴールは定まってる、ゴールは定まってる、それ1年になってるし、ブレないから、だから即得往生十二点崩れることがないんだ。それはいつか必ず仏に生まれることができるんだよということです。だからなんか阿弥陀仏に救われました、死んだら極楽仏とかそういうものじゃなくて、本当に自分の心をこっち向きにって定めないといけないの。これね、まあこれじゃあある団体の人は全然指針になろうと思ってないから煩悩なんて離れられない離れられない、煩悩は阿弥陀仏に救われても変わらないんで、少しも減らないんね、そう言ってる限りなろうと本気で思ってないじゃん。本気で思えってことなんですよ。本気で思え、そして思わせてくれるのが聴聞なんだってことなんですよ。聴聞をしていくと、まあ、向き合うことによって徐々に二つ心が、まあ、二心って言うんでしたっけ、そう二心があるんだけど、それがあるところで一年あのピタッとあるところでじゃなくて、だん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 ないしですから、しゃあねえやるしかねえか、こっちは住宅交渉で、こっちが住所交渉なんですよね。そう住所交渉、あの簡単に言うとですかね、住所交渉っていうのはね、それは1回の念仏でできたらいいですよと。でも1回の念仏でなかったら2回の念仏、念仏っていうのはこの指針心がよく生を思いなさいよと、ね、それが数がどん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 積み重なっていくってことです。少ないところから多いところだから、重症高だというんですからね。重症は小、少ないところから高は向かう、多いところに向かうと、ないし実は2つにやる。いやだから1秒からね100時間とか1000時間1万時間っていう意味のないしっていう、こう増えていくって、だからないし1年に向かって、これはないし1年、ないしは住宅交渉で多いところからっていうことは、二心から一つの心、だんだんと一つ一つの心になっていく。右はあの本願も数のこと言ってて、こっちは心のこと言ってる。そう、はい、本当ね、やろうと思ってないもん。本当本願もちゃんと聞いてね、なんか阿弥陀様に救われることばっかり期待してるんですよ。そうじゃなくて、本当に本気で仏様の心のようになろうって思ってるかどうかな。だんだんあの一年に向かって二心ないように捨てこうとするんですけど、完全にもうピタッとあの一つの思いしかなくなるということがないし、一年 そういうとこが、あそういう状態はあるってことですよね。まあ真実結論が、それが真実結論ね。それが真実、そうゴールがあるってことで、ゴールがある、そうゴールっていうのはそのいわゆるスタートラインの、あスタートライン、それあの向かっていける、向かっていくためのね、向かって指針エコーって向かっていきますよと、向かっていったら必ず到達できるので、即得往生することは定まってますよ。だから阿弥陀仏の救われて死んだら浄土に行けるっていうものじゃなくて、往生っていうのは本当に本当にもう
指針になっていこうって本当に努力に努力を重ねた結果なれますよ。でも心がぶれないから必ずもうその時になったと言ってもいいんですよ。いつか必ずなれることに定まってるんだ。なぜか1年だからです。まあ、超もこうしていくことによって、まあ、向き合っていく、できない自分に向き合っていって、でだんだんそれが認められるようになって、うん、で、まあ、本当に認められるようになったら、できない自分を認められるようになったら、内省1年になると。そうそう、この1年の時に煩悩がなくなる。ああ、まあ、あの、ごまかそうというか、ごまかそうとする心が煩悩だな。そうですね。分かっていただけたでしょうか。簡単に、遊女が希望称号、遊女が希望称号、時間ないでできないんですけど、はい、いつも時間ないから話はできないと思う。いや、別にこう話す必要ない。遊女が希望称号っていうのは、はい、ね、疑いの心がとても強い人は、うん、ね、もうそのそもそも文句の用意をしない、超主張しないんですよ。できない自分が見えた瞬間にもう全部切っちゃうから、うん、求めていけないんです。これはあくまでもある程度その議場が少ない人じゃないとね、いわゆるそもそも仏様の心のようにやろうなんて思わないじゃないですか。危うい公募の人だね。そうそうそう、うん、だから覗かれてみて、そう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 、あ、そうだ、聞こうと思ったら「七心心行欲生学の心」っていうのは結局念仏ということじゃないんですか。七心心行欲生学の心っていうのは仏様のようになりたいっていうのは、なりたいと思う、それは念仏じゃなかったです。それは念仏でいいですよ。いいんですよ。はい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 。